フェアウェイバンカー入った時って、うん、自分の場合下半身固めちゃって、うん、とにかくずれないようになんとかこう当てに行くみたいな形でとりあえず、まあそんなことはそんな必要ないじゃん。なんでその固めるってしたいの？動けないじゃない。いや、その飛ばしたくない時はさ、それでいいよ。普通にしたいです。ぶれないように打点を確実にしたいんで。だってこう自分で構え、普通にこうやって構えといてさ、はい、普通にこうやってパーンってこうやってゆっくり振りゃいいんじゃないのかって。自分の体のコントロールってさ、はい、各自の能力違うわけじゃない。はいはいはい、そうだね、はい、そうするとここで自分がボールをコンタクトするに当たってさ、ずれないようなスピードでただ振ってあげればいい。ボーンとこうやってゆっくり振ってあげたら自分の下半身は耐えられるわけじゃん。